夫と結婚する前、私の叔母の友人の友人の息子とかいう男性とお見合いしたことがあった。結婚やお見合いなんて、まだピンとこないような年頃だったけど、絶対良い人だからという熱意に押されて、約束場所に行った。男性は、5歳上のごく普通の印象の人で、ある会社の技術職をやってるとかで、女性と出会いがなかなかないのだとか、おばとその友人というおばさまが話してた。漫画に出てくるシチュエーション通り、料亭だったかの個室に通されて、挨拶して、あとは若い人で、みたいな流れになった。最初は、お互いの仕事の話をしたり、趣味の話をしたりしてた。会話が続かない人で、話してて汗が出てきた。私が、お見合いの前週に女友達と行ったドライブ旅行の話をすると、さっと表情が変わり、車はマニュアル？と聞かれ、いや、オートマです。と答えた。するとほっとしたように笑って、そうだよね、女の人はオートマだよね。と言った。それから、マニュアルの運転免許を取るのがいかに大変で、比べるオートマ限定はいかに楽か。という話をし始めた。適当にうなずいて聞いてたら、だから、あなたは免許取るの楽だったでしょ。と言われ、ああ、免許がマニュアルですよ。普段の車も、父の払い下げの古い車でマニュアルですよ。旅行先でレンタカー借りたらオートマで。と答えたら、みるみる不機嫌な顔になり、押し黙られた。何を聞いても言っても答えなくなって、怖くて中座して。何か不況を買って怒らせたみたいで。とおばに SOS 呼び出しした。その日はまあおばが、もう、お時間ですね。とか言って解散とし、お見合いは失敗に終わった。と思ったら、数ヶ月後忘れた頃に、また会いたい。と先方が言ってるだどうかと、おばから連絡があった。死んでも嫌と答えた。すると、どうしても、この手紙だけ渡してほしい。と先方から頼まれたと、おばから、私に、その手紙が届いた。内容は、自分の免許を、オートマ限定からマニュアルに変えました。講習も、簡単だし数万円でできるんですね。マニュアルの免許に気後れした自分がバカみたいです。今の僕なら大丈夫ですよ。とか書いてあった。免許と写った自撮り写真もあった。あんなオートマけなしておいて、お前はオートマだったのか。とか、あの不愉快な黙り込みは気後れわらだったのか。とか、いろいろ驚いた。返事なんか書きたくもなかったけど、トラブルになると怖いので、丁寧な挨拶文の後に丁重な言葉で。免許の種類が同行とかじゃなく、あなたの中身が嫌です。と書いて送った。返事はなかった。